すみません、映画監督、プロデューサーおよび企業系の映像の、ディレクター、それから、まあそういったもののコンサルティングをしています、栗村と申します。よろしくお願いします。私今回のルミオンコンペ2016では、審査員もさせていただきまして、全43作品に、詳細なコメントも付けさせていただきました。で、まあ、私の、まあスペシャリティはその実写の方なので、まあじゃあ CG に関してどのくらい詳しいかというとそれほど詳しいわけではないのですが、一般的に映像として、どういう形のどういう演出方法を工夫したり、どういうところを改善すると、テーマが伝わりやすい映像作品になるかということをテーマにして今日ちょっと話させていただきたいと思います。コンペ作品を振り返ってということで、やらせていただこうと思います。いくつかちょっと今日は具体的な、作品2つほど、挙げさせていただいて、どういう、点で改善の余地があるか改定の余地があるかということを示しながら、見ていただければと思っています。で結構その、ルミオンを使って映像を作られている方、コンペ作品に共通した、ここを改善すればいいんじゃないかと思う点がこの3点でした。構成、それからテンポ、記号の使い方の3点です。構成というのはオープニングがあって本編があってエンディングがあるという、3部構成、これはもう本当に古典の時代から、能でいう序破急ですよね。三部構成っていうのは非常にやっぱり有効な構成でして、オープニングはできている方がいらっしゃっても終わりが知り切れとんぼの方が結構多かったという印象です。それからテンポ、これは音楽の使い方に結構関わってくるんですが、ここのテンポっていう部分について言いますと私一つおすすめしたいのが、皆さん結構ルミオンで完結することにこだわっていらっしゃる方多いと思うんですけれども、やっぱりルミオンは編集ソフトではありませんので、ルミオンである程度作ったフッテージはプレミアですとかファイナルカットのような編集ソフトを使うことをちょっとおすすめしたいなっていう部分があります。後で説明します。で、記号、これについてはちょっと見ていただいた方が分かりやすいと思うので、後ほど説明したいと思います。で、今日は2つ作品を挙げて、こんな、点で改善していったらいいんじゃないかというのを、実際に私が改訂した編集版を見ていただきつつ、見ていただければと思うんですけども、作品例1が大成建設の牟田まりなさんという方が作られた未来の〇〇空間、というものになります。ちょっとあえてちょっと〇〇のところに今伏せてます。見るのが、今が初めてという方いらっしゃったらちょっと手を挙げていただけないでしょうか。あ、よかった、結構いらっしゃいますね。じゃあですね、そちらの、白いスカーフ、ひらひらのついた女性の方にちょっとお伺いしたいんですけれども、あ、そうですね、はい。これ、今見たときにテーマ、未来の〇〇空間というのがテーマなんですけれども、〇〇に入るのはどんな空間だと感じましたか。リゾートですか。あ、なるほど、リゾート空間。わかりづらい。その通りです、はい。未来の余暇建築空間ということですね。
なんとなく分かるといえば分かるんですけれども、感覚としてリゾート感は 100% のうち何パーセントぐらい感じられましたか？ 40% ぐらい。そうですよね。やっぱちょっともっとリゾート感が欲しいということになると思うんですが、要はそのテーマが伝わりきっていない、結構これ今回のコンペですごく印象に残ったことでした。テーマ、皆さんですね、やっぱり建築の分野を背景にされているので、プレゼンテーションを聞くとすごくちゃんとテーマもしっかりと持っていらして、そしてそれを具現化するためのロジックもしっかり持っていらっしゃるんですが、それが映像に落とし込まれていないということが多いんだなと。じゃあ、映像だけ見てそれを伝わるようにするにはどうしたらいいかということを、ちょっと、考えてみたいと思います。そこには、先ほど申し上げた構成テンポ、それから記号の3つの改善点があるかということだと思います。やっぱりオープニング本編エンディングというのが、必ずしも明確ではない。構成とテンポということについて言うと、テーマを伝わりやすくするということ以上に見やすくする、それからエンターテインメント性を高めるという役割があります。やっぱり構成がはっきりして、ここからこれオープニングだな、ここから本編だな、エンディングだなっていうのが分かると、やっぱり人は、今自分がどこにいて何を見ればいいのかっていうのが分かりやすくなるので、非常に見やすくなります。それからテンポが悪いと当然たかだか1分ぐらいの映像でもすごく長く感じたりしますし、ということでそれを直していくべきだと。でそれからもう一つ、記号というのがどういうことかというと、ここはリゾートです、余暇のための空間ですということを示すためには、それを示す記号というのがやっぱり必要になります。どういうことかというとですね、映画でいう美術ですね、美術さんのお仕事になるんですけれども、そうですね、消防士さんだったら消防服着てないと消防士だとわからない、美容師さんだとハサミ持ってないと美容師さんだというのはわからない、そういうことですよね。そういったその記号をしっかり与えてあげる、これによってテーマが伝わりやすくなるということになります。でこのテンポという部分について言うと、やっぱどうしてもルミオの場合は音と絵を合わせるっていうことはかなり現状の機能としては非常に難しいと思いますので、編集ソフトを使ってやっていくとここができるんじゃないかと思います。でこの3つを反映するとどういう感じになるかということをですね、一応私ちょっと素材からではなくて、皆さんの出来上がった作品を、編集ソフトを使って、再編集しつつ、いくつか静止画レベルのストックフォトレベルで素材を足していくという形で、例えばこんな改善の仕方がありますよということをやってみましたので、ちょっとご覧ください。聞いてみたいと思うんですけれども、じゃあそちらの緑の T シャツの方、これ間違い探しみたいなもんですけれども、もともとの作品と、どこが変わったでしょうか？そうですね、小物がすごい印象的に映ってたなっていうんで、人の何て言いますか、そのいたような痕跡とかそういうのがすごく見えたなと思います。ありがとうございます。そうですね、要は、映画というその、作品として成立するためには、基本的には主人公という人がいます。で主人公の視点で観客は映画館に行って映画を見る場合は見るわけですけれども、その誰の視点なのかということがあるとそのテーマが伝わりやすくなるという意味で、そうなんです、どんな人がどんな余暇を過ごしているかということを雰囲気を付け足したくて、
いろんな、まあ、回答をしたので、そのちょっと言葉をありがとうございます。そうですね、その、ために、まあ、こういうものを付け足してます。ヨガの記号としての小道具、まあ、これ記号の部分ですね。あのサンダル、スイカ、花、浮き輪、カクテル、サーフボード、こういったヨガの記号を足すことによって、テーマを伝わりやすくしようというのがまず、軸になっているアイデアです。で、特にこの最後の2カットがポイントでして、その主人公の視点、この空間で余暇を過ごしている人の視点を加えてみました。まあ、あれですよね、こう、そこに空のソファーありますけども、まあ、こっちの、まあ、その隣に座ってて、自分の横にはカクテルが置いてあると。で、横に誰もいないってことは、まあ、きっと一人で余暇に来てるんだなと。おそらく、まあ、忙しいビジネスマンかなんかで、まあ、こうぼーっと海辺でカクテル飲みながら一人で過ごしてるんだなと。で、まあ、これ、要は右を向けば誰もいないソファー、前を向けば、まあ、誰もいない静かな海という、なので、これでどんな余暇を過ごしているかっていう、まあ、ことを2カットで伝えようとしています。日本人本来こういうこととても得意なはずでして、まあ、俳句というとか短歌っていうものがありますよね。古池や数飛び込む水の音みたいな、要は記号、最小限の記号だけでテーマを伝えるっていうやり方です。で、もう一つ、構成という意味では、もともとの、作品、これ、まあ、ただの、まあ、ただのと言ってしまうとあれですけども、草原のようなところから始まって、日が昇るところで終わっていると。まあ、イメージショットを並べただけなのになってしまっているので、まあ、始まりにどういう意図があって終わりにどういう意図があるのかがちょっと伝わりにくい部分があるんですが、まあ、私はもうその、ビーチにサンダルと帽子ということで、これ余暇についてのムービーですよということをまずオープニングで伝え、エンディングではその沈む夕日ということで、この人の余暇の一日は終わったんですねと、あ、この人、余暇を楽しむ人の一日を描いた作品なんだなということを構成によっても伝えています。それからテンポということについて、ちょっとまあ、これもう本当に、まあ、映像としては基本的なことなので、皆さんも、まあ、ご理解はされているのじゃないかとは思うんですけれども、基本こういったセリフのない映像を、我々が映像の専門家が作る場合というのは、割とですね、音楽に合わせて編集します絵を。例えば、このムービーですにもともとつけられている曲は、あんまり踊ってみると記号としてまずこれ波の音を聞かせています。音も記号になります。で、この音楽ですね、これ、4拍子ですよね。1、2、3、4、1、2、3、4、1、2、3、4、1、2、ということで、要は、小説の変わり目、拍にのっとって編集することで、圧倒的にこれ見やすくなり、見てる方がテンポに乗って見ることができるようになります。 1,2,3,4 ここでカットがあり、 1,2,3,4 ここでカットがありと。で、これだと短いカットしかできないじゃないかって言われるかもしれないですけども、そしたら別に2小節分カットを引っ張ればいいわけでして、でものすごく短いカットをしたければ、もうこの 1,2,3,4 で変えると。だからその表紙とカットがずれていると、なかなかこう映像のリズムに人は乗れません。なので、小説の変わり目が一番カット代わりにいいポイントになりますので、それを意識されると、非常にテンポのいいムービーになります。はい、でもう一つ作品例を挙げて、それに対しての改訂例をちょっと見ていただきたいと思います。こちらも未来の丸々空間というテーマで作られた作品ですね。Thank you.
じゃあこちらもちょっと伺ってみたいんですけども、一番、奥の列の、じゃあそちらのメガネの方にちょっと伺いたいんですが、今の、ムービーテーマは何だと思われましたでしょうか。あまり見ててもわからなかった。そうなんですよね。これすごくきっちりしたコンセプトとテーマがあるんですけれども、このムービー、伝わってないのがすごくもったいないです。何かというと、未来の曲面の極み空間、まあ、曲面というのが、こちらのテーマだということです。でこちらを生かすにはどうしたらいいか、オープニングは割とちゃんと作ってます。ただエンディングが明確じゃありませんでしたと。でそれから音楽のテンポにもちょっとカットが合っていない、記号もちょっと、記号ふんだんに入ってるんですけれども、伝わっていない。要はその直線の部分も結構フィーチャーしちゃってるから、曲面っていうことだけを抽出して受け取り手が受け取らないということになってるんだと思います。で、じゃあ私はどういうふうに改訂をしたかという改訂の一例を、ご覧ください。確認したということと、テンポ、これ今回の場合は、5拍子ですかね、1、2、3、4、5、1、2、3、4、5、なので、その、5拍の切れ目で、テンポを変えたということ、それから、記号を入れました、ね、曲面、もともとこの建物を、設計されたコンセプトの中にこういった自然の中の曲線を、取り入れた、建物ということをプレゼンで伺いましたので、であればその写真を入れたらいいんじゃないでしょうかということです。要は最初のオープニングでこういう曲線、自然の中の曲線を、フィーチャーした記号としての写真をいくつか入れることで、もうそこから先、建物を見たらその掃除系が分かりますので、テーマがすぐ伝わると。これまあモンタージュ記号効果という、映画的な技術になりますけれども、どうしても CG って何でも作れると、CG で作ったものだけを使いたくなるかと思うんですけれども、すごくよくできた映像だけれどもストーリーが分からないよりは、紙芝居だけどストーリーがしっかりしている方が伝わるっていう、ことだと思いますので、静止画を活用するっていうのは一つ有効な方法ではないかと思います。それから素材が足りない、どうしたらいいだろうっていう時の一つのやり方として、シンボル、曲線がテーマであるも曲線をシンボルとして使ったらいいんじゃないかということで、そのシンボルを活用してみました。このようにですね、構成とテンポと記号を整えていく、そして加えていくことで、テーマが圧倒的に伝わりやすくなると思っています。でもう一つだけちょっと、テンポということについて、どうしてもルミオンオンリーで作った映像の、改善点としてですね、皆さんこれをちょっと気をつけられた方がいいんじゃないかと思うのが、カメラの移動ありますよね。こっからカメラがここまで移動してここで止まりますと、移動をこれだけ設計したときに、ルミオンの仕組みとしてもここからここまでカットとして使っちゃうということになると思うんですけども、そうするとどういうことになるかというと、止まった状態から動き出してこの辺でスピードに乗って、でここからちょっとゆっくりになってここで止まると、これ全部1カットの中で実際の映像に使ってしまうと当然テンポが狂いますので、これをルミオンで作ったとしたら、ここからここまで、要はトップスピードに乗ってトップスピードに乗ってる間までしか使わないと、これすごくテンポが良くなります。曲面空間 の, 作品の方でもう一回YouTube に載ってますので見返していただくと、どうしても止まってるとこから止まるところまで使っちゃってるので、そのためにテンポが止まってるということがあります。これ気をつけられるといいんじゃないかと思ってます。かなりちょっと実践的なことになりましたけれども、私としてはこの構成、テンポ、記号を意識されることをお勧めしてスピーチを終わりたいと思います。ありがとうございました。